どうもショピです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。はい、ということで今日もやっていくわけなんですけども、今回はその視聴者の方からいただいたコメントの中で気になるものがありましたので、今日はそれをちょっと取り上げていきたいと思います。今回は司さんからいただいたコメントです。ショッピーさん、断捨離後時間はできたのですが、なんかやる気が出ません。 YouTube ばかり見てしまいます。どうしたらいいでしょうか、という質問でした。ありがとうございます。僕の場合もやっぱりありまして、そういうのが僕の場合は起業した直後で、自分でビジネスをやっている時でしたと。でそのビジネスで結果を出すために、それに関係のない無駄なものであったり、無駄な人間関係であったり、関係ない情報っていうのはもう徹底的に手放していきましょうということで、部屋のものの8割を手放したり、スマホの連絡先を消したりとか、もう全部いろんなことをやりました。でその直後に仕事にもう一点集中ってことをやって、でそこで結果が出てくれて、で、お金だったり時間に余裕がちょっとずつ出てきて時に、そのやる気だったりがなくなっちゃって、僕も YouTube を見るだけ、 YouTube 見るか仕事するかどっちかっていう生活がありました。一時期ありました。どれぐらいの期間があったかっていうのはちょっと忘れちゃいましたけども、そういう時がありました。で僕はその時のポイント、その時の環境はどういうのかっていうのは、ちょっと3つポイントがあると思ってまして、でまず一つ目が、部屋がすっきり空間というよりかは殺風景だったっていうことです。物が本当に何にもなくて、で今ではこういう草、ここにちょっと見えてると思うんですけど、草置いてますし、心地のいいアイテムだったり自分がワクワクするアイテムでこう揃えてるんでいいんですけども、ただ断捨離した直後っていうのは本当に何にもなかったので、気持ちいい空間というよりかは、引っ越した直後、または明日引っ越しますよって言わんばかりの何もないっていう、そういう寂しさのようなものはありました。なので外からその家に帰ってくると、まあなんか帰ってきたっていうその安心感みたいなのってあんまりないんです。でしかもその家にいてもあんまりこう疲れが取れないっていう感覚もありました。すっきりした、いい寝起きだっていうのはなかったかなというふうに思います。まあそれはもちろん、その僕がその時住んでいた品川の家をの目の前はもう大通りがズドーンってあったので、音がうるさかったっていうのもあると思いますけども、疲れは取れなかったと思います。で2つ目に、これでいいやって思っちゃったっていうことなんです。どういうことですかっていうと、水道、電気、ガス、家賃っていう固定費があって、それ以外にも、まあ、固定費じゃないにしても遊び代だったり洋服代だったり、まあいろいろこうお金がかかってるわけですね。でそういったものをどんどん手放していって、洋服も3着でいいやだったり、その友人たちとの外食だったり花火大会見に行ったりとか、そういった移動費とかお金も使わなくなったので、その生活のコスト、リビングコストがもう10万円いらないぐらいまでめっちゃ下がったんですよ。これでいいかみたいな気持ちがすごい流れて、でそうすると、分かりやすく言ったら向上心がなくなったんだと思います。そうなので、やる気が出ないと、だから次目指すものがなくなっちゃったんだと思います。その時こう輸出をやっていて、その輸出ビジネスの方でもっとこうしたい、こうしていきたいっていうアイディアだったり、そういう目標っていうのを作っていれば、まあ、全然そのやる気だったりっていうのは出たと思うんですけども、なんかこう生活費が10万円あれば全然豊かな暮らしができるよっていう中で、まあこれでいいかみたいなこれ以上何頑張んのみたいな感覚にはすごいなったと思います。なので結果的にやることはいっぱいあるんだけども、やる気が出ないっていう状態はすごく続いたと思います。それはこの前住んでいる物件でもそれはありました。さっきポイント3つって言ったんですけど、2つでしたね。はい、ということでまとめると、1つ目が殺風景になっちゃったっていうことです。部屋がすっきりではなくて殺風景になっちゃったので、自分が帰ってきた時に安らげない、要するに疲れが取れない空間になっちゃったんじゃないかなっていうことです。まあでもそれは、まあ慣れてしまえばいいっていうのもあるんですけども、まず1つ目がそれです。で2つ目に、リビングコストが下がったので、
なんかこれでも十分満足だし豊かだし、これ以上何頑張るのみたいな、そういう状況に僕はなっちゃったので、まあそういう状況があるのかなっていうふうに思います。じゃあそのやる気が出ないっていう状況を打破するために何をすればいいのかっていうことなんですけども、僕がやったこと、まず一つ目に、メントレです。自分は何が好きで何が嫌いで、どんなことをやりたくて、どんなことに恐怖を感じていて、僕はどういう人間になりたいのかっていうのを100個書き出したり、いろいろメントレをしたんです。そして本当に好きなことだったり本当にやりたいことは何かっていうのを、まあ、メントレをしながら発見したっていう感じなんです。でそしたらですね、僕の場合は知らないところに行きたい、知らない場所に行きたい、世界中を飛び回りたいと、で回った先でいろんな人たちとオフ会をしたい、まあ、その時オフ会っていう言葉は知らなかったですけど、まあ、その僕一人じゃなくていろんな人たちと遊びながら世界中行きたいなっていうふうにすごい思ったんです。なのでじゃあそれに向けてまず最初できることは何かなって思ったらですね、まだその時僕全然その正直稼げてるわけではなかったですし、これでいいやっていうマインドがあったので収入はちょっと落ちてたんですよ。そうなのでそんなすぐ海外行ける状況ではなかったですし、まあ、そんな状況の中でじゃあ今すぐ何ができるのかなっていうふうに考えた時に、鎌倉の海に行ってみたり、大阪の行ってみたり、博多行ってみたり、まあ、ちょっと国内転々とし始めたっていう感じなんです。僕が当時担当していたコンサルセンさんとお茶したりご飯したり一緒に仕事したりしてたらですね、ああいいなと、行った先でそういう自分がやりたい活動ができると、最高じゃないかと思って、僕は将来これをもうずっとやっていきたいと思ったんです。で2つ目のポイントなんですけど、自分のために頑張れない、まあっていうのは、まあ、別にミニマリズム関係なく自分のために頑張るときはもう必ず上限というかアッパーが来てしまう、そしてモチベーションは続かないっていうのは、なんかいろんな心理学とかモチベーションとかなんかいろいろ自己啓発とかでいろいろシェアされているわけなので、なのでそのこれでいいやとかやる気が出ないってなった場合は、まあ身近な人でもいいですし、まだ見えない想像上の人でもいいですから、他人のため誰かのために頑張るっていうことをしてみれば、やる気がふつふつと思い浮かんでくれるんじゃないかなというふうに思います。なので僕も正直ですね、この今日朝起きて腰がちょっと痛くてですねでやる気が出なかったんですけども、でもこうやってコメントいただいて質問を投げかけてくれてる人のために答えたいっていう気持ちがありましたので、こうやって動画を撮ってみましたという感じです。なので今すぐできることとしては、まず一つ目に部屋をもうちょっとこう居心地のいい空間というか、帰りたくなる空間、そしていて疲れが回復するような空間にするにはどうすればいいのかっていうアイディアをまずノートに書くっていうことで、二つ目に自分のためではなくて誰のために頑張るか、誰のために何をやるかっていうのをまたメントレをしてみればいいんじゃないかなっていうことですね。ちょっとなんか順番前後しちゃいますけども、三つ目に自分の好きなことだったり嫌いなことっていうのをメントレでこうまた書き出してもらって、で自分が何を本当にしたいのかな、何に興味があるのかなっていうのを書き出していくっていうことをやれば、やる気っていうのはふつふつと湧いてくるんじゃないかなというふうに思います。ということで、その物をどんどん手放していって身軽になったにもかかわらず、なぜかやる気が出なくなっちゃったっていうのは僕もやっぱありましたんで、司さんもその解決策というか、まあこれがいい悪いとか、その司さんにバッチリ当てはまるかって言われたらそうではないと思うんですけども、まあ一応僕の考えですねをシェアさせてもらいましたけども、いかがだったでしょうか。もしこの動画を見ている人の中で、いやうちも断捨離した直後にやる気が全然出なくなっちゃったんだけど、こういうことをやったらそのやる気がもりもり復活しましたっていうのがありましたら、ぜひコメントに書いてくれたらとても嬉しく思います。はい、終わりの挨拶をあと取るだけだったんですけども、なぜか音が取れてなかったです。ということで、はい、今回も動画をご覧いただきありがとうございました。気になるものがありましたので、ちょっとそれは、それはじゃないな、スッキリというよりかは殺風景っていう感じですよね。今はこういう草とか置いてありますけど、で今昼の12時2分なんですけども、今からちょっと取引先の挨拶行ったりとかするために新宿とか行くので、今から行きましょう。